国会議員の歳費とは別に交通費や郵便代に使うため月に100万円支給されている費用について維新の党は年内にも使い道を公開することを決めました。国会議員に支給される文書通信交通滞在費は使途を公開する義務がなく、維新の党の橋本共同代表は透明化するべきだと領収書の公開を強く求めていました。それを受けて維新の党では使い道を公開することを決めました。公開にあたっては一部を政党支部や資金管理団体に寄付することなどを認める方向で調整しています。維新の党はこれで国会議員が使う費用のすべての領収書が公開されるとしています。ただ文書通信交通滞在費の使い道が交通費などに限定されないという問題も指摘されています。維新の党は必要な改正案を今の国会に提出したい考えです。